様は魔女のしずるでした。ちょっとこよみ、人をお笑い芸人のように勝手にくくらないの。しずるさん、こよみさん、また後でね。あ、マグロくん、たまちゃんも一緒だよ。やっぱりこの辺の若い連中にとってはそういうイベントなんだよ。これをきっかけに多くのカップルができるんだよね。花火を見ながらの告白なんてロマンチックだね。だね。そういうのっていいね。いいね。あ、ミフ大丈夫？ちゃんと周り見える？空いてるところないか、俺ちょっと探してくるよ。やっぱりみんなも来てたんだ。ゆえりさん、さっき店長とかなたさん見たから、他のみんなはどこかなって思ってたんだ。あ、そうなんだ。ゆえはともちゃんと来てるんだけど、はぐれちゃって。うん、
はどこ？すごい！そんな珍しいもの持ってるの？さすが飛鳥島大花火大会だね。じゃあ、ゆえのも買っといて。え？品切れ？じゃあ、トモちゃんも見せてよ。はぁ？息を吹き返して？海に帰っちゃったの？たった今？トモヤ、待ってろよ。新しい家を作ってくれてるって分かってるんだな。この間雨漏りしてるのに気づいたんだよ。トモヤが雨に濡れたらかわいそうだろ。
開けようぜ。マグロがここを通り過ぎるまでにこっちの存在に気づくかどうか。先に好きな方を言えよ。いない。いや、マジで。だって、ケン、さっきまでここにいたよ。やっぱり来たのか。だって、逃げてきたなんて思わなかったから。紐ついてなかったでしょ。気にも留めなかった。それより前足が汚れてるのが気になって拭いてあげようと思って布巾を取りに行ってる隙にいなくなったのか。ごめんね、私そんな大変な事態だなんて知らなくて気が利かなかった。ネオちゃんが責任感じる必要ないよ。私がもっと注意深くケンの様子に気づいてたら本当にごめんね。
ねえおちゃん、そんな深刻な顔しないでよ。大丈夫、あいつは意外に優秀な犬なんだ。気ままな散歩に飽きたら自分で戻ってくるよ。腹だって減るだろうし。平気平気、正午もそんなに真剣になるなって。聞いた？ケン、まだ帰ってこないって。シンさんはああ言ってくれたけど、やっぱり私責任感じちゃう。そうだといいけど。海のある町千早でジモティのリーク、ここが地元通たちが本当に内緒にしたい秘密のカフェ。ショーゴくん、ここここここを読んでみてよ。先祖代々千早に住み続ける地元の有名人、フラワーショップ田園の名物店長さんにこっそり聞きました。あなたが他人に教えたくない千早のピカイチカフェとそのメニューは？もう、ショーゴくん分かってないよ。あのロールケーキはユービックカフェのマイトケのパクリなんだから。そうなの、あのカフェは他店の味を節操なく盗むバラズモのカフェなのよ。ダハハハハ、潔いよな。笑い事じゃないよ。このフラワーショップ田園の名物店長さんって誰？全く分かってないよ。どうしてキュービックカフェをリークしないの？千早のナンバーワンはここだよ。いや、本当にリークされないでよかったよな。よくない。よくなくない。よくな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 い。